ちは、CX です。最近、フィーオから新製品の発売が続いているようです。と言っても、本国中国での話ではありますが、ポップな製品からベーシックな製品といろいろと購入意欲をかきたてられる魅力的な製品群です。その中でカテゴリードングルダックでも新製品が発売されました。興味深く販売ページを見るものの、販売価格が落ち着かない。なんとも手を出しにくい状況で、ショップごとに3万円から4万円の価格で約1万円の価格差が発生している。アリエクスプレスから問題のある販売店は排除する努力をしていると聞いているので、安価なショップから購入をしても問題なさそうではある。とはいえ、トラブルはできる限り避けたい。あとは販売店に対するフォロワー数とショップ評価から判断といった具合でしょうか。しかし気がつけば、いつも購入している販売店からの購入に落ち着きました。ちなみにフィーオ直販のショップから日本への販売はしてくれません。ということで、今回の製品はフィーオの USB ダック QX13 です。仕様を見ていきます。 USB チップには XMOS 製の XU316 を搭載。ダックチップには ESS 製の ES9027S プロを、アンプチップにはオペアンプとして OPA1692 を2機、ヘッドホンアンプとしてINA1620 を4機の全6機の構成となっています。いずれもテキサスインストゥルメンツ製となります。ダックチップの ES9027S プロですが、ダックチップ ES9039S プロの兄弟チップにあたり、ドングルダックではお目にかかれないと思っていた品番で少々驚きがあります。コスト・消費電力の面でドングルダック製品では取り扱いが難しいと思うところですが、今回そのダックチップを採用してきたところに QX シリーズの本気度が伺えるように思います。パッケージを見ていきます。こちらがパッケージになります。デザインは BTR17 や KA17 と同じようなデザインとなっています。ただ開封方法はスライド式のそれらと異なり、蓋方式の開封方法となっています。早速開封していきます。開封一番に出現したこちらですが、カーボンファイバーの筐体取り扱いに関する注意事項が書かれています。内容はこちら。これは取説。そして本体と付属ケース。その下に付属品一式が収まっています。
内容物は本体、ケース、接続ケーブル、USB-C と USB-C、リング、シリコンプラグ ×2、保護フィルム、ハイレスラベル、紙類です。付属品から見ていきます。こちら、本体用のレザーケースとなります。作りに関しては、フィーオ製品に付属してくる他のケース同様、しっかりとした作りに思えます。背面はスマホの背面マグネットに対応するべくマグネットが仕込まれているようで、少し厚みが増した形状となっています。表面には仕込まれているマグネットがうっすらと確認できます。試しにマグネットリングでくっつけてみます。画面では本体が入っていませんが、本体を入れた状態でも試しましたが、結構な磁力で密着に関しては安心感はありました。本体を見ていく前にディスプレイ部分に保護フィルムを貼っていきます。保護フィルムを貼るために同梱されているのは保護フィルムのみになります。難易度はスマホの保護フィルム貼りと同じ難易度となりますが、仕上がり具合をどこまで求めるかによってその難易度は変化します。最初、安易に軽く考えていたため、結果、ホコリだらけの状態となってしまいました。なので、完成状態は収録外での貼り付けとなりました。妥協した結果はこんな感じです。画面の端に多少の浮きはありますが、経験上自身の腕ではこれが限界です。多分。本体を見ていきます。ディスプレイ下のフラットになったこの部分がボタン3つになります。左側面にD モードの切り替えスイッチ、そして右側面には補助給電用の USB-C 端子があります。本体色は黒色でカーボンファイバー素材となっています。他にチタニウム色があり、そちらはアルミニウム合金素材になっています。ということで、筐体素材が本体色によって異なり、価格にも違いがあります。アルミニウム合金よりもカーボンの方が数千円高い設定となっています。注意書きにもあったので、付属のケースに収めてみます。保護フィルムに浮きが発生しました。そして本体からケースを取り外してみたところ、なんと本体背面のカーボン部分に1センチほどの縦傷が入っているのを発見してしまいました。とほほです。
画像はカメラで撮るのが難しかったのでこんな感じです。保護フィルムの浮きについては、保護フィルムを選択するかケースを選択するかに思えて、結果保護フィルムを選択してケースの使用は諦めることにしました。機能について、出力系統は 3.5mm シングルエンド 4.4mm バランス SPDIF の3系統、 D モードの搭載や E スティックとの電源周りの連携、 1.99 インチのディスプレイなど多彩な管理メニューを搭載しています。その管理は内蔵ディスプレイを利用するか、アプリフィオコントロール Android 版を利用するかになります。 iOS デバイスで利用する際はアプリの利用はできないため、内蔵ディスプレイでの利用一択となります。念のために搭載ディスプレイはタッチパネル式ではなく3つの物理ボタンで操作します。どのようなメニューが用意されているのか見ていきたいと思います。アプリフィオコントロールの管理画面から見ていきます。Pixel 9a に QX13 を接続し、アプリフィオコントロールで認識させます。こちらが QX13 のフィオコントロールでの管理メニューになります。PEQ 機能はオフの設定ですが、オンにすると PEQ 管理のタブが追加されます。それはこちらになります。このように PEQ の管理タブが出現し、調整することができるようになります。 PEQ の管理については PC でも Web 版の提供がされているので利用することができます。話はフィオコントロールの管理画面に戻りますが、デジタルフィルターの管理メニューはこちらになります。次に QX13 の管理メニューについて見ていきます。メニュー画面はテーマ機能として見た目が異なる4種類のデザインが用意されています。縦向き2種類と横向き2種類の計4種類となります。管理メニューの項目を見ていきます。ゲインを選択、デジタルフィルター選択、ボリュームステップ選択、 SPDIF 切り替え、 LR バランス調整、輝度調整、 PEQ 選択、最大音量調整、ディスプレイ表示回転選択、テーマ選択、スクリーンタイムアウト調整、 UAC モード切り替え、 HID ボタン選択、 USB OTA 設定、充電設定切り替わる、言語選択、リセット選択、バージョン情報、消費電流量について、 QX13 の電源制御に関して給電状態の場合、接続先のデバイスによって電源の制御が異なるようです。 PC に接続した場合にはメインと給電ラインの両方から電源を取り込んでいる測定結果でした。スマホに接続した場合にはメインからの電源取り込みはほぼない状態となり、給電ラインからの電源取り込みのみになっている状態でした。接続先が PC なのかスマホなのかで取得する電源ラインを制御しているようです。
今回も1時間あたりの消費電流量を測定してみました。測定条件は表示の内容となります。そして測定した結果はこんな感じです。200ミリアンピア超えということで、経営17以来の消費量です。この結果を見ると、給電状態での視聴環境は必要に思えます。音質について、音色の特徴はフラット。あえて言うなら、若干高音域に上り坂を感じる印象。各帯域が突出する様子もなく、素直に聞かせてくれる。今まで聞いてきたドングルダックの音とは少々違います。高音の音が変に突出する中音広域あたりに邪魔される気配もなく、イヤホンの特性がそのまま音色となっている印象。音色のイメージはこんな感じ。再生した音を収録したのでご視聴ください。収録の条件はこの内容で。音量注意。You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. いかがでしたか？本体色によって筐体の素材が異なり、価格差があったり、傷つきに対する取り扱いの仕方も違ったりするようです。カーボンファイバー素材といっても素材の強度はあるものの、その表面はコーティング仕上げとなっていて、傷にはデリケートなようです。音質に関してはダックチップの違いが大きく反映しているように思えました。ダックチップのみならず、ダックチップに合わせた周辺部品で固められている結果だと思いますが、ディスプレイはタッチパネルかと思いきやボタン操作というところはありますが、設定管理機能は必要十分以上におごられていると感じます。全体的になかなか良かったと思います。で、結局価格はいくらが適正な価格なのでしょうか？